は。今日はね、朝です。いつもね、あの動画は夜に撮ってるんですけれども、今日は、先週のマルシェですね、手作りハンドメイドのマルシェなんですけど、まあ、ドールのイベントでした、限定ので、ちょっと、まあ、今日はドールが並んでいるわけなんですけれども、まあ、その時に出展していたあの後ろにあるこのクローゼットだったりで、横にかけてあるこのプチアートだったりです。で、まあ、靴もね、こんな感じでプチちゃんのプチな靴なんですけど、こういうものとか、お帽子ですね、これは結構出ちゃったんですけど、こういうキャスケットのお帽子なんかを売ってました。で、その様子を先にご覧ください。はい、動画をご覧いただきありがとうございました。この、先ほど見ていただいた動画は、今月の、頭ですね、上旬にあった、私たちのいつもやっているあのマルシェと京都の方のマルシェの合同企画ということで、私は参加2回目でした。で、やっぱりね、結構なんていうのか、有名な作家さんとかもおられたりとかもしますので、まあ、勉強にを結構させていただきました。で、それもね、活かしながら、また今月末の、3月の26、27日の日に、またあのいつも通りの、マルシェをするんですけれども、今までは土曜日の日にワークショップ、次の日の日曜日にドールと、雑貨のイベントということでやっていたんですけれども、今月は、3月末の春休みということで、2日とも、
ミニマム&ドールズマルシェというのを開催することに なりました。でそれ2日とも私またイベントに参加させていただくんですけれども、今回も、このクローゼットですね、クローゼットであったりプチアートであったり、まあ、お帽子であったり、今回新作というかちょっとちょこちょこと作らせてもらってるのがマトリョシカになれるっていうアウトフィットをこれから先作っていこうと思うんですけど、バブーシュカってね、まあ、言ったら給食の三角巾みたいなやつですね。でそれがこんな感じなやつです。でこの、バブーシュカはプチブライス、ネオブライス、イーマリーちゃんですね、リカちゃんにも使えると思います。まあ、サイズがフリーということで、ちょっとプチちゃんが使うには巻き方をちょっと二重にしたり、二重というか紐があるんですけど、それをまあ調節して使ってもらったりすることになるんですけど、またそれはイベントに来ていただいたら、気に入っていただいたら、また使い方とかはお教えいたしますので、またぜひ、イベントに来てほしいと思います。で今回ねもうちょっと追加で作ることはないんですけど、このプチちゃんのおブーツですね。でブーツとか、ちょっと今ね、片方しかちょっとないんですけど、リカちゃんの双子のミキちゃん、マキちゃんのお靴であったりとか、あとはリカちゃんのルームシューズであったりとかを、まあ、編んでみたり、フェルトで作ってみたりするのも出展しております。あとはまあ今までね、こういう作品をね、私、あまり出したことはないんですよ。ちょこちょこっとしか。で、まあ、クローゼットの中にあるこういうプチちゃんのワンピースであるとか、でね、先月、のイベントで作ったのがプチちゃんのパンツですね。こういうパンツもこれも自分で型紙を取って作りました。でこれもね、見ていただいたら分かるんですけど、このハンガーは結構作り方よく載ってるんですけど、このハンガーはクリップで作りました。でこのちっちゃなクリップですね、このちっちゃなパンチっていうピンチっていうんですかね、木で作ったピンチで、ナチュラルピンチっていうやつを中に通して、パンツとかスカートとかをかけられるように工夫をしました。こっちの方のフックはもう昔から作ってるんですけれども、でこのフックが3つ と、このピンチのついているスカートパンツ用のハンガーが2つと、普通のノーマルのワンピースとかブラウスをかけられるハンガーが3つがついたクローゼットで販売しています。ちょっと販売の、ね、金額はちょっと、まあ、ここでは言えないんですけれども、まあ、かなり結構皆さん言われるんですけども、リーズナブルな金額で出しておりますので、ぜひまたイベントに来ていただけたら嬉しいなっていうことです。また総合して、イベントの日程とかは後で動画を見てもらった後にまたくっつけておきたいと思いますので、最後まで動画の方を見てください。で今日はねまとめて撮ろうと思っています。この間、100均に行ってきました。で100均の雑貨の動画をアップしなきゃねっていうことで、もう一度にしてしまいます。はい、まず一番目した最初はこんな感じのこれですね、桃かわいい、ミニチュアの桃がね6個入ってるんですよ。しかもこの小瓶がなかなかナイスな可愛い入れ物で、なんかこれ使えるかなって思って、こういうね、まあ、この後で説明します。この机もそうなんですけども、こういうのに、飾っておいたりとか棚に置いたりとかできるかな、カゴに入れたりねできるかなと思ってこちら買ってみました。あと今この人形ちゃんも、これもねちょっと後からまた説明するんですけど、この人形ちゃんちょっと登場してるんですけども、ちょっとだけ出してもらって、この椅子と机ですね、これ多分樹脂かな、樹脂でちょっと硬い重いやつですね。でこの椅子ちょっと長い椅子ですね、この椅子も100均で、これはねダイソーさんだったかな、ダイソーさんで、買いました。3つで300円。これにね、まあ靴乗せることはないですけど、お人形さん座らせてみたりとか、ちょっとこの人形ちゃんはちょっとドレスがねわーってなってるんでなかなか乗らないんですけど、でもこっちの方には乗るんで、こうやってして座らせてみたりとかして、ミニチュアのドールハウスに、このクローゼットもそうですけど、いかがかなと思って買ってみました。こちらのプチちゃんの方はね、これかぶり物は私の手作りです。で次はこれはアップにしてしまうと見にくいかもしれないんですけど、こんな
感じですね。これね、この上の方のこのギザギザとここのところのギザギザ2段になってるんです。ちょっとアップでね 見にくいと思うんですが、ここにねちょっと説明書きがあるんです。こんな感じの、これアクセサリースタンドです。これもダイソーさんです。これね、なぜいいかなと思ったのは、富士の、洋服掛けですねに、ここ下の段に短いもので上の段にワンピースとか長いもの、ここに靴、下のねトレーのところには靴とかね、お帽子とかちょっとしたものが置けるかなと思って、これちょっとイベントで使いたくって買ってみました。ちょっと色はね、パールピンク、パールピンクっていうかな、この素材ですけど、多分ここはネックレス、そうですね、別にネックレスとか、こっち下の段はねピアスをかけてもいいと思います。ドールちゃんの用のネックレスとかピアスを売ってはる作家さんもいらっしゃるので、なのでそういうのに使ってもいいかなと思います。私はちょっとブジちゃんの洋服掛け用に使ってますけれど、使おうと思ってますけど、次はねちょっと絵はないんですけど、ここにこれもねちょっと写りにくいんですけど、ここにちょっとね絵があります。これもねダイソーさんです。これはね100円ではないんです。こんな感じで木製収納ラック2段っていうやつですね。ちょっと全体は今写せないので、こちらの写真で確認をしてほしいんですけれども、こんな感じで、これもドールハウスというかちっちゃい小物で置けるかなと思って買ってみました。220円になってますけれども、でもこれは結構ね、上にこういうちっちゃい鉢とかもドールハウスにも並べたりするんでね、これはちょっと便利かなって。でイベントでもこれに、靴とか帽子とかを2段で並べてみたりとかしたいなと思って買ってみました。で次はですね、3月の10何日かなから4月の、4月か、なんか前後90日らしいんですけれども、4月の中頃だったかな、ハッピーイースターって言って、あまりなんていうのかな、浸透はしてないんですけど、なんかこうハッピーイースターということで、こういうねパステルカラーのこうガチャガチャのね玉みたいな感じなんですよ。プレゼント入れたりとかできるって書いてあって、でこれにねラッピング用っていうか、買ってもらった方のラッピング用に使ってもいいと思うんですけど、こう一個一個ね卵が6色2個ずつですね、12個入ってます。で中パカってガチャガチャみたいに開けれるので、この中にヘアアクセサリーだとかピアスだとかを入れて、打っても何が出てくるかわからない、サプライズのなんかトイじゃなくてサプライズで買ってもらっても、ガチャガチャ風に楽しんでもらってもいいかなと思って買いました。はい、イベントとかでも使えますし、これから月1でにゃごみお茶会っていう、ドールだけではなくってハンドメイドとか、私お直しをしてる、お洋服のお直ししてるんですけど、お洋服のお直しのご相談とか何でもいいので、来ていただいて、お茶を飲みながら話したいなっていうにゃごみお茶会っていうのを、毎月しようと思ってますので、今月も、来週なんですね、来週で今週ですね、今週になるんです。でそれもまた後の方に詳しいことは説明をさせていただきますけれども、どちらかというと LINE 登録をしていただくと詳しいこと、イベントとかお茶会とかの詳しいことが、伝えられると思いますので、また公式 LINE は貼っておきます。はい、で次ですね、次ね、今までイベントで使っていたんですけれども、これもねちょっと大きすぎて、ありますね、こっちも絵があるのでそちらの方を、これちょっとだいぶ大きすぎて、これねブックスタンドっていうやつなんです。こちらの方はこのような形で使うんではなくって、このような形で、ごめんなさい、ちょっと電話が、このような形で使うんではなくって、これをね逆さまにしてもらって、このねてっぺんのところにかけると、ここのところに、またイベントとか見てもらったら分かるんですけど、このねてっぺんのところにかけると、リカちゃんぐらいのお洋服のサイズがかけられます。でこれをね、二回りぐらい、ちょっと電話ごめんなさいね、二回りぐらい小さいサイズが、これなんです。これがプチちゃんにいけるかなと思って、買いました。こんな感じですね、これを買いました。はい、
とね、次はですね、そうですね、もう、あ、こちらの方かな。こちらもね、プチちゃんサイズで、これプチちゃんってどこで分かるんですけど、こんな感じでね、自転車ですね。これもなんか、ちょっとプチちゃんの横に飾ったりとか、ドールハウスとかにも行けるかなと思って、これも買いました。以上ね、ちょっとまあ今回100均で買ったものですね。これね、こういう風にクッションです。これも持っていきます。で、今回このドールです。このドールちゃん、まあ、100均のドールちゃんなんですけどね、今回の、イベントでこの100均のドールちゃん、これセリアで売ってるんですけど、この100均のドールちゃんのね、カスタムコンテストみたいな感じですね。で、作家さんでなくてもお客さんでもいいっていう感じで募集をしてます。で、これのコンテストということで発表会みたいな。で、カスタムねされてる、このドール使ってカスタムされてる、まあ、有名な作家さんとかもおられるんですけど、このお顔を、除光液で撮ってもらって、あとはメイクですね、お目目描いてもらったり、またはお目目ね、くり抜いて本当のお目目みたいなものを入れている方もいられますし、まつげ描いたりとか、まつげをつけたりとかされてる方もいます。私はね、もうこれはどんなドールちゃんにしようかなっていうのは頭の中で考えていますので、で、これの動画の撮影はするんですけど、もう今週なのでね、今週動画撮影しながらカスタムしていこうかなと思ってるんですけど、発表の方はアップするのはイベントが終わってからになります。コンテストとかが終わってから、このカスタム風景と動画風景を撮ってまた一本の動画にしたいなと思いますので、よろしくお願いします。今日はね、簡単ですけどこの辺で動画撮影は終わりたいと思います。あまりね、いつも長々となってしまうので、今日はちょっといろんなことがまた混ざってしまって、また10分か5分とかになってるかもしれないんですけど、言葉のちょっとね、なかなか詰まったりとか喋りにくいのはちょっと一発勝負で撮ってるので、なかなか聞きづらいこともあるとは思うんですけれども、また次回、今度はカスタム動画ですねとイベントです。次の今月末のイベント、また後で詳細貼っときますので、こちらの方の動画を次回、やりたいと思います。あ、またあとにゃごみお茶会っていうのを、月に一度しようと思ってるんですけど、そちらの方の、様子も 今週末するので、その様子もまた動画にしたいと思いますので、その時にはぐすま第一弾のブライス、ネオブライス手元に入ったので、それの開封をするので、開封動画と、お友達の作家さんも来てくれて同じドールありますので、ちょっとまあお披露目会みたいなのをしたいと思います。で、プチちゃんも増えたので、プチちゃんとかを並べてお茶会の様子などをまたそれも動画にしたいと思いますので、また見てください。それでは皆様ありがとうございました。